早稲田大学応援部のツイッターからになりますが、伝統の勝利の握手について掲載されていらっしゃいます。早慶戦で早稲田が勝利した時のみ行われる拍手ということで、本日11月7日早慶戦第1試合試合後、素晴らしい拍手を見させていただきまして本当にありがとうございました。Thank you.
早稲田第一応援歌紺碧の空になります。秋の早慶戦では1年ぶりに素晴らしい応援を見させていただきまして本当にありがとうございました。